あれの格好しゃっくりは眠いね。ダディにバイバイは？ダディにバイバイする？バイバイ。じゃあママがバイバイしてあげるから。ダディにバイバイは？野田くんの時はここでーす。まだひゃっこりしてる。ミルク飲み切っちゃった。朝言ってたみたいでやっぱ一時飲ましてなかった。朝よく